強烈強烈強烈。やばいやばいやばい。食った。よっしゃ。やばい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 。よし。引く引く引く。やばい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 。やばいやばい。引く引く引く。やばいやばい。バレるな、絶対バレるな。よいしょ。でかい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 。でかい。でかい。サンキュー。はい、でかいバスコンまた来ました。やったね。パンパンガバー。はい、でかいバスコンいただきました。ガバー。大きさの方が50センチになります。でかい。うわ、でかすぎ。やったね。よいしょ。それではバスくんありがとうね。また遊びに来てください。それじゃあね、バイバイ。釣れた時の氷水温が13度か4度ぐらいです。